さあ行くぞ。見てよ。傾けた。使えなくなるだけだし。可愛いじゃん。木も映って。お待たせしました。わお。この辺か。普通のクロワッサンがどんだけ美味しいか。そう。確かに。クランチですか。これ食べちゃおうよ。高いうちに。え？ノッツヤミ？汚い。あ、めっちゃ雲。なんかちょっとレアっぽくない？あ、すごい本当だ。ねえ、なんかレアじゃない？何この可愛いんだけど買おうかな。なんか洗濯機すごいんだけど。トリア。どういうこと？ポップコーンとかトルティーヤがある。トルティーヤいいな。トルティーヤ頼もうかな。550円だよ。しょっぱいのが欲しい。タコライスもあるの？タコライス。いいじゃん。
うんうんが多分そういう小学